그렇습니다.
ありがとうございます。国立の舞台での勝利、今の気持ちを教えてください。そうですね、本当に一律の淡路さんが力強く、そしてテクニカルに素晴らしいチームでしたので、本当になんとかみんなでハードワークして勝ち切って本当に良かったです。